しなきゃ。この辺りはだいぶ慣れてきたけど、ダンジョンでは一瞬の油断が命取りってエイナさんも言ってたし、気を引き締めないと。神様、今戻りました。おかえり、ベル君。探索はどうだった？倒したのはゴブリンばかりで、稼ぎはそんなに。まあ、冒険者になったばかりだからね。慌てずゆっくりやればいいさ。一歩一歩前進して、いつか
ヘスティアファミリアをビッグにしちゃおうぜ。それが親と子供の絆ってもんさ。遠慮せず僕のこと頼ってくれよ。神様だからね。僕はいつも君たちを見守っているよ。改めてよろしく。それじゃあ僕を編成して次のバトルに行ってみようか。出発しましょう。油断しないようにしなきゃ。よし、今日も頑張らないと。いっぱい稼いで神様に美味しいもの食べさせてあげないと。まだまだ頑張れそうです。探索はどうだったかな？はい。神様の言葉を思い出したら力が湧いてきて、いつもよりモンスターを倒せました。神様、ありがとうございます。なんて可愛いんだ。ベル君、僕は本当に君の神様でよかったよ。
よし、今日は僕がご飯を作ってあげるから、君はそこでのんびりしててくれ。バトルをクリアすると、次のステージが解放されるぜ。引き続き頑張って、どんどんクリアしていってくれよな。出発しましょう。油断しないようにしなきゃ。ダンジョン探索にもちょっとは慣れてきたかな。もっと頑張って、いつかおとぎ話の英雄みたいに凶悪なモンスターをやっつけて、そしたらおじいちゃんが言ってたみたいに可愛い子と出会ったりして。よし、今日も頑張ろう。大丈夫ですか？
んがとよ。うん？な？ええ？パフ？どうしたんだあれ？大丈夫なのか？駆け出しが無茶して同時踏んだんじゃね？ああ、ただの同時すけど。ダメじゃないの、いきなり5階層まで潜っただなんて。パーティーを組まずにソロでダンジョンに潜ってるだけでも危険なのに。いつも言ってるでしょ、冒険者は冒険しちゃダメだって。はい、すみません。ベル君、君はすごい幸運なんだよ。ダンジョンに潜り始めてまだ半月のレベル1の冒険者がミノタウルスに襲われて生きて帰れたんだから。はい、とにかく無事でよかった。今度から気をつけるんだよ。あと血まみれで街を突っ切るのもやめようね。はい。それで会津さんの情報なんですが。何？もしかしてベル君、助けてくれたバレンシュタイン氏のこと好きになっちゃったのね。はい。アイズ・バレンシュタイン、ロキファミリア所属、現在のレベルは5。剣の腕はオラリオでも1、2を争うとされ、神々から授かった称号は。剣の姫、剣姫。そのくらいは僕でも知ってます。そうじゃなくて、趣味とか好きな食べ物とか、あとその…特定の相手がいるのか、とか。そうです。今までそういう話は聞いたことないな。本当ですか？でも現実的に考えて難しいと思うよ。君はもう神ヘスティアの恩恵を受けたヘスティアファミリアの一員なんでしょ？ロキファミリアで幹部も務めるバレンシュタイン氏とお近づきになるのはいろいろ問題があるの、わかるよね？ほら元気出して。今日稼いできた魔石換金していらっしゃい。
じゃあ僕、今日はこれで。ベル君。あのね、女性はやっぱり強くて頼りがいのある男の人に魅力を感じるから、めげずに頑張っていればバレンシュタイン氏も強くなったベル君になら振り向いてくれるかもよ。はい、ありがとうございます、エイナさん。ちょっと甘かったかな。神様、今帰りました。みゃー！おかえり、ベル君。今日は早かったんだね。はい、ちょっとダンジョンで死にかけちゃって。大丈夫なのかい？痛くはないかい？もし君に死なれたら僕はショックだよ。大丈夫ですって、神様。僕はヘスティアファミリア唯一のメンバーですよ。神様を路頭に迷わせるようなことはしませんから。よし、行ったな。なら大船に乗ったつもりでいるから覚悟しておいてくれよ。そうだ、今日は君に美味しいお土産が。どうしたんですか、そのジャガマルくん。僕、最近ここの屋台でバイトを始めたろ。お客が増えたご褒美にもらったんだ。夕食はパーティーとシャレ込もうじゃないか。ベル君、今夜は君を寝かさないぜ。すごいです神様。それにしてもいないね。このファミリアに加わりたいって子は。僕が無名の神様だから仕方ないのかな。どの神様の庇護の下でも、受ける恩恵は一緒なんですけどね。まあ僕はもうしばらく二人きりでもいいんだけど。ベル君一人に負担をかけるのは心苦しいと思ってるんだ。気にしないでください、神様だって働いてくれてるじゃないですか。今夜こうして夕食まで調達してくれて。でもこんなことしか。せめて神の力、アルカナムを使えればいいんだけど、下界では発動させないってルールがあるし。ごめんね、こんなへっぽこな神と契約させちゃって。
何言ってるんです神様。僕たちのファミリアはまだ始まったばかりです。ここを乗り切ればきっと生活も楽になりますからね。ベル君ありがとう。君みたいな子に会えて僕は幸せ者だよ。それじゃ僕たちの未来のためにステータスを更新しようか。はい、神様。上昇したかい？この先ダンジョン探索で行き詰まったらステータスを更新して挑み直すといい。きっとそれまで倒せなかった強敵も倒せるようになるはずさ。頑張りましょうね。応援してますよ。